生命なぜ卑劣か、恐怖と未知からか、それとも力を欲するか。こんな光景見たことない。この場所に何が隠されているというんだ。その顔、一体何があったんだ。こんなのあんまりだよ。奴がもう貴様のことも見たかもしれん。ランジラはこの地で運命の探求を許可されておらん。偉大なる者は墜落の記憶を持つべからず。やるか。ここであんたを潰す。全力を尽くしてあなたの進む道を偵察し、敵情を突き止めてみせます。精密射撃。皆さん元気を出して。あの後ろ姿ってコレイか。また大型風車だ。懐かしいな。そうだろうね。前回モンドに来たのは随分昔だろ。そっちじゃない。ほら、効率よく仕事をこなす風車はある意味大マッハマシンと言えるだろう。僕たちスメール人のモンドでのイメージがこれでついに終わってしまった。